塗装とコーキングのメンテナンスで雨漏りをしのいできた屋根。今回の雨漏りはおそらくスレート屋根の破損から始まったのだろうと推測できます。いつ何が原因で割れたのかを断定することはできません。割れた時に誰かが気づいていたのに何も対応しなかったのだとしたら、とても悔やまれることです。屋根をめくり、折れた垂木を交換して下地を直してからカバー工法で新しい屋根をかぶせることにしました。そしてこの現場は安全対策に問題があったため、当初動画の公開は保留にしていました。当然ご指摘のお声もたくさんいただきました。真摯に反省し改善していきたいと思います。紆余曲折ありましたが、屋根はきれいに収まりました。ですが工事はまだ終わってはいません。屋根と外壁を塗装されたのは4、5年前と聞いています。外壁材が反って変形しています。どうやらシーリングは打ち替えではなく増し打ちしたようです。ひび割れたシーリングの隙間から今も雨が入り込んでいます。当初は屋根の雨漏り修理のご依頼でしたが、現場調査をさせてもらった際に悪い箇所のみ壁のシーリングの打ち替えを提案しました。カッターで目地に切り込みを入れてシールの内部を確認します。もうほとんど弾力がなくパサパサです。シーリング材は経年劣化で弾力がなくなると割れて防水機能を失ってしまいます。サイディングの継ぎ目にはハットジョイナーという金具が施工されています。金具の断面がその名の通りハットのような形をしています。怪しいところも全部見ていいよ。裂けるチーズみたいですね。まずはマスキングテープを貼っていきます。普段はシーリング屋さんや経験豊富な塗装職人さんにお願いしていますが、今回は自分たちで施工します。本職の方が見たら手際が悪く見ていられないかもしれませんが、ご容赦ください。どこまで直すかを自分の責任で決定し、最善を尽くします。サイディングのサネの部分は凹凸があるのでしっかり押さえます。ボンドブレーカーテープをハットジョイナーに貼ります。シーリング材は湿度や気温によって伸縮するため、ガチガチの三面接着では目地割れが発生しやすくなります。テープを貼ることでシーリングがジョイナーに触れないようにし、サイディングの断面のみの二面接着にすることでシーリングの伸縮を妨げないようにします。シーリングの密着を良くするためにサイディングの小口に専用のプライマーを塗布します。シーリング材は高耐久長寿命のオートンイクシードを使いました。色バッチシや。カラーバリエーションが豊富でとても助かります。一般的なシーリング材と比べて
柔軟性、弾力性が長続きすると言われており、耐用年数も長いのが特徴です。ただ、欠点を言えば乾くのが遅いため、養生期間が長く工期が伸びてしまうところですかね。めっちゃこれ色バッチリだね。うん。めっちゃ合わせてくれた。はい。シーリング剤は用途によって使い分ける必要があります。よくある間違いが、塗装ができない普通のシリコンコーキングを外壁の補修に使ってしまうことです。電気工事やガス工事の際にできた穴をシリコンで塞ぐ人がたまにいて、めちゃくちゃ困ります。外壁のちょっとした補修には必ず塗装可能な変成シリコンなどを使うようにしましょう。全面塗装や張り替えなどに比べたら完全とは言えませんが、必要最低限の処置ができました。前日に雨が降ったので、赤外線カメラで雨が中に入っていないか確認します。特に問題はなさそうでした。ここもか。怪しい。これ、この下くぐっとるんだよ、これ。ここ。うん。こっちも。ここね、今やっても無駄。濡れてるから。天気のいい時にさ、これ削って、パティショク。うん。ここで水拾って中にグッと、こう、入り込んじゃう。なんちゃら、なんちゃらで。表面張力ちゃうか。そう、それ。伝ってな。水が切れんの。まあ、こんくらいまで。ギュッと。あんま閉じたらあかんけどね、ほんとに。落ちるよ。手間にはしょうがないよね。屋根材のかぶりが浅いので、簡単に雨がくぐって壁の中に入ってしまいます。パラペットやベランダのかさぎなども同じ理由で雨が入り込むことがよくあります。水の抜け道は残しながら、できる範囲でシーリングで防水しました。この出窓の処置は雨漏りを防いだとは言えません。様子見の状態です。本来は壊して外壁材を張り替えた方が良いかと思いますが、今後ひどくなるようでしたら、その時はまた考えます。その場しのぎといえばそうなのかもしれませんが、すべての屋外の修繕工事が終わりました。ここ、ブルーシート引いとくんやったな。でも、まだまだ終われません。タイミングが合わず、これまでお家の中に入ることができませんでした。足場もばらして数日経ち、時間ができたので、雨漏りでボロボロになってしまった天井ボードを直します。ここまでやりますか。無理かな。現在この部屋は全く使っていないらしく、このままでもいいとのことでしたが、とりあえずはボロボロになったボードだけでも張り替えておくことにしました。
これはデジカメサイズの赤外線カメラです。10万円くらいしますが、機能も充実しており、コンパクトで使い勝手がとても良いです。メーターモジュールって、下地の位置が。うん。温度の差で下地の位置を調べることができます。もっとって、このライン教えて。もう、あと30センチぐらい手前。もうちょい。あと5センチぐらい。下地の位置は叩いて音で判断したり、ボードの釘の位置を探してもわかりますが、雨漏りが完全に止まっているかもチェックしたいので、サーマルカメラで下地の位置を見ました。そこらへん。はい、ありがとう。はい。今となってはないと困るマルチツール。最近は常に新旧2台を使い分けています。任意のところで既存の回り子をカットします。全く同じ回り子がないので、使える部分は残し、部分的に新しい回り子に交換します。膨らんでる？ダメだ。飲みこ腐っとる。できるだけ再利用したかったのですが、これではもう使えません。気分的には天井を全面張り替え、回り子も新しくしたいところですが、使える部分はうまくつなぎ合わせて取り付けることにします。最近はこの下地センサーをよく使います。昔は壁に差し込むタイプをよく使っていましたが、あれって電線とか刺してしまいそうで怖いので、最近は使わなくなりました。下地の位置を正確に出した後は、石膏ボードをカットする寸法を決めます。新しいマルチツールは音がだいぶ静かになりました。まあ、それでもうるさいですけどね。約3弱角の範囲の石膏ボードをめくりました。下地さえ作っておけば、いずれクロスを張り替えることもできます。見た目を美しく整えることも大切ですが、後で無駄に費用がかからないようにしておくことが、リフォーム大工の最も大事な仕事かもしれません。前回の動画の問題のシーンです。カメラに映るように意識した結果でしょうか。疲れとったんちゃう？私たちのミスで施主様のポストを壊してしまいました。
もともと雨を吸って傷んできていたらしいのですが、私たちが痛恨の一撃を食らわせてしまいました。前回の動画でのコメントでポスト直さへんのかーいと突っ込まれましたが、安心してください。直しますよ。天板を同じサイズで作り塗装してきました。壊れたポストをきれいに分解してうまく直せる自信はありませんでしたが、直します。この時、想像していたよりも手間がかかることに気づいたカズさんです。バラバラにして直せませんでした。と終わったら面白いですね。これ結構大事やでな、水産からしたら。はい。うわ、綺麗に直ってるわ。新品のようになりました。あと5年以上は使えそうな気がします。手垢がついたので最後にもう一度上塗りします。これはもう自己満ですね。日本ペイントのファインシリコンセラ UV 外壁用の塗料です。真っ白って気持ちいいですね。このままトラックも塗りたくなりました。ツヤツヤにして施主様にお返しします。無事に屋根を直し、シーリングを打ち替え、天井を補修し、ポストの修理が完了しました。外壁は決して完璧な処置とは言えないので、今後も気にかけていきたいと思います。チャンネル登録お願いします。ご視聴ありがとうございました。